こんにちは、ショートです。今日もグラクロじゃないや、マオリューやっていきたいと思います。今日はですね、こちらガチャ引いていきたいと思います。見てください。女神の運命の女神ガチャですね。これパート3まで出てるんで、このね、レインちゃん、まずレインちゃんからちょっとね、ゲットしていきたいなと思います。早速やっていきます。いきなり来たやん。いきなり確定ですね。測定不能のエネルギーを検出しました。予測測定不能のエネルギーです。いきなり確定きました。いいね、幸先いいですね。素晴らしい、超激レアですな。さあさあさあ、1体は確定だけど、2体3体2体とか出てくれないかな。さあ、なんだ。ああ、なるほどね、シズネーですね。会えて嬉しいよ。シズさんでしたと。あれ、これ1体かな、もう1体ぐらい出てこない、出てこないか。出て来てくれない。なんか来ないね。超激レア、もう一体ぐらい来るかなと思ったんだけど、シズさんで終わっちゃいました。もう一発。おお、連発してるやん。この演出を2回連続見るのは初めてでございます。測定不能のエネルギーを検出しました。それは測定不能のエネルギーですわ。この演出2回連続で見るの初めてだわ。あっちいな、おい。あちちですね。これもう確定じゃね？来んじゃね？レイン来るんじゃない？なんかそんな気がするんだけど、どう？ピックアップされてレイン来るっしょ。さあ、カモン。いや、多分ね、確定してんじゃねえか、これ。さあ。ああ、もうほら。到着なさいました。ほら、これでしょ。ほら、レインちゃん。確定してたもん。いや、俺分かったもん。もうだってこんなさ、2回来ることないから、この確定演出がもうレインでしょって分かっちゃったよ。素晴らしい、いいね、超激レアレイン来たね。こんな早く出ちゃったよ。いや、最高。で、パート3なんで、パート2のね、こちら、ソーカもちょっとね、当てていきたい。ちょっと引けてないんでね。どうかな、来るかな。いや、わかんないね。夕方演出からの測定不能は来てないが、超激レアですね。もう、いいね、連発。ちゃんしてるわ。めんちゃんしてるやん。やば。いいな。これさ、そうかじゃない。いや、期待ですね。三連ちゃん来てるからね。今回もどう？じゃじゃーん。ああ、そう。ラミですか。ラミリスだけか。あー、ラミリスだけでしたね。くそー。どうですか、次は。夕方演出からのどうかな。さあ、ゴールドからの当たらない。あ、さすがにね、これだけ連チャンしてたらそれは出ないわね。夕方からの、どう？いやー、昇格してくれるかな、わかんないな。どうかい？どくー、これもダメだ、これもダメですね。いやー、もういっちゃおう。さあ、来るか。急がないとやばそうだ。そうかちゃん来てくれるかな。
さあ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 昇格してゆく。オッケー、いいぞいいぞ。そうか、お願いします。そうかちゃんください。この調子でニューキャラをゲットしていきたいと。全くでは、ではミリム、我と少し遊ぼうぞ。ベルドラだった。まあまあまあ、まあ、いいでしょいいでしょ、当たってるんでね。超激レア当たってるからいいでしょう。さあ、まだまだわからん、まだわかんないよ。来るよ。そうか、さあどうですかね。来るかな。昇格はどう。まあまあ、まずはね、ここまで来てからの、来たー、連チャンしていく。よしよしよし、どうだい。いやー、そうか、来るかな。やっぱニューキャラ欲しいよね。ピックアップキャラ出してほしい。まあ、ピックアップされてるだけあってね、出るでしょう。さあ、カモン。来た。私は狩猟の代理と認められた。来たやん。そうかちゃんじゃない？これ、ほら。そうかちゃん、来たやん。いいね。ニューキャラ来てるね。レインからの総括と、はいはいはい、来ました。花嫁、花嫁祭り。見てください、レイン総括と来て、さあもう少しだ。さあパート1のね、ミューラン、シュナ、あれどっちか持ってたっけ、わかんないな。まあとりあえず引こう。これはね、来なさそう。いや、これも来なさそう。マジマジ。いや、朝演出はね、朝っていうか日中演出は多分あんま来ないよね。この夕方演出以上じゃないとね、やっぱ来てくれないよ、ね。さあ、ここから上がっていかないね。うん、渋い。渋い。ダメだ。くそー。ダメか。いやー、まあ、レインとね、そうか、ゲットしたんで、まあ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 、上々でしょう。で、まあ、あとで、無料チケット、20枚あるんで、こっちも引いていきましょう。100連じゃないね。今のところ120連ですよ、これで。無料チケットも使って120連。で、あとね、まだあるんですよ。これはまだ4枚だから、これはよくて、これ、星5確定、3枚持ってるの、僕。今まで引いてませんでした。よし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 。さあ、おエレメンタル、エレメンタルちゃん来たわ。俺こいつ持ってねえんだ、実は。初期からいたやつだっけ。そう、エレメンタルコロッサス、コロッサス。そう、こいつ持ってないわ。いいね、ニューキャラ来てるわ。はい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 、星5確定も引いていきの、あと他、あ、これもあるね。金なんで星4以上のやつか。星4確定のチケットをね、分回しました。これも10枚、130連からの130円か。ん、何枚俺チケット引いたんだ。まあいいでしょう。あとでちょっと数えておこう。お、私だって剣の使い方がグルグル。おお、これ何、誰、あら、まあ、かわいい子ちゃんたちが来たね。これ2人なの、すげえ。何これ、いつかのイベントのなんかかな。キャラ、アリス、アリスちゃんですね。ゲットしましたね。
持ってませんね。平和だね。アリスちゃんゲット C の。いいね、ニューキャラ今回4体ぐらい出てるね。素晴らしい。いいよいいよ、素晴らしいね。オーランガー、平和だね。はいはいはい、いいじゃん。こんなもんかな。あと無料チケット引いてないのは特になさそうではあるね。うん、こんなとこですね。いやー、いいんじゃないですか。爽感も出たし、ね、レインも出たしと。今回ピックアップされてる 1.5 周年ガチャ爽感きたね。とりあえずレベル100までいっとくか。ねえ、とりあえずレベル100まで上げとくわ。そうか、進化させて、OK、星6にしていく。レベル100、素晴らしい。で、レインちゃんもね、レベル100、もうこれはね、上げちゃいましょう。進化していく、レインちゃん、素晴らしい。いいね。で、アリスちゃんと。まあこの戦闘枠はこの3体かな。戦闘枠3体か、ニューキャラ3体の過去枠で1体。まあこんな感じですね。という感じで今回は、ガチャ引いてみたという感じで終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。また会いましょう。バイバーイ。